チン。リノベリです。ありがとう、ありがとう、嬉しかったよ。いつ見ても可愛い、ありがとう。こんばんは、こんばんは。今日もね、配信してます。あ、羊さんから、こまっちゃん、今日もありほー、イエーイ。ケンタこんばんは、こんばんは。ハートありがとう、さくらさく、こんばんは、いらっしゃい。デコデコ、あ、そうそうや、デコ出してます、忘れてた。おデコ出てること忘れてたわ。もうちょっと前髪はしませんでした、髪の毛は。うん、かわいいくまちゃん、ありがとう。リアちゃん、ありがとう。目玉のおやじさん、タコミニコーナーで筋肉痛です。何したんちゃんとミニコーナーも体験してくれたんや。こんばんはって、こんばんは。耳がかゆい。彼の耳の形はこんな感じです。いや、耳ってさ、結構人によって形違うくない？だからめっちゃ最近人の耳とかめちゃめちゃそれぞれ形があって面白いなーって今日もめちゃめちゃ美人さんですね、嬉しい。今日は帰ってきてこの配信のために、まあこの後ファンクラブの配信もしようと思ってるんですけど、その配信用にこれとね、ショールームと用にメイクをしました。すっぴんでリハ行ってたんで、なんかリハの時にマスクしてたら鼻にニキビできて、でも毎回そういえばそうやなって、マスクしてたらね、マスクして汗かいたらすぐニキビになっちゃうんです。つらい、早く治そう。ここほらちょっとプツンってなってるかね、ちょっとだけプツンってなってる。昨日コメント伝わらないことが辛かった。でもこれみんなのも全部は読んでないよ、全然。パッパッパってめちゃくちゃありがたいことにたくさんの方が来てくださって、そう、一回も読めてない方もいるし、でも昨日読んだよ、タメマーボーさんの。そう、ちゃんと見てるから。こんばんはって、こんばんは、コメントしてくれてありがとう。こんばんはって、こんばんは。前髪なしバージョン、そう、今日は前髪がござせんこんばんみー、こんばんみー。ピアス開けないの？開けない。これイヤリングで平気な人なので、はい、なんかこう傷になったり痒くなったりとかするの嫌やから、あんまり開ける予定ないです。そう、イヤリングで全然今までやってこれたし痛くもならない、まあ、たまに痛い時あるけど、頭痛くなる時あるけど、そんなにないから。そう、あと自分の耳たぶ好きなので穴開ける予定は今のところはないです。だから気が変わって開けるかもやけど。前めっちゃ含み耳いいじゃないですか、いいことだよ。ハートありがとう。インスタのリールに釣られました。ブラシめっちゃ可愛くない？リファのお気に入り。あと昨日してたイヤリングも、昨日じゃない、そのあげた、今日のあげた動画のイヤリングもお気に入り。 50m と縄跳び出しやばい、やばそう。それは両方とも意外とすぐ筋肉痛になるよね。可愛すぎます、ありがとう。嬉しい、吸ってってくれて嬉しい。イサムさん、こまちゃん、ありがとう、可愛い。こんばんはって、こんばんは。今日もお顔が可愛すぎます、ありがとう、ありがとう。ファンクラブ配信見るでってくれてる。わざわざメイクしてくれた。そう、仕事合間に配信来てよかった。あ、ほんとまだお仕事中なんや。お
仕事中なんですね。ありがとうございます。うん、今日も誰よりも可愛い。嬉しい、ありがとう。サクパー、ありがとう、嬉しい。動画もありがとう。可愛いですって書いてる。わかるわかるって。わさびよ。ありがとう。あ、しゅんさんも、おじちゃんも、ハートいっぱいありがとう。いっぱいや、ハート。ハート祭り。あ、よいしょ、ありがとう。懐かしいね、やっといた。変態大好き、ありがとう、ココちゃん。カメコの知り合いに X で写真頼んでおいて、お、お返事来た、アマー君。お返事来た、書いてくれてたの見たで、めっちゃ嬉しかった。最近イヤリング増えてる。確かにお店とかでもイヤリング増えましたね。そうか、可愛いのないからみんなピアス開けたりとかもしてたんか。ピアスの方が可愛いの多かったよね昔ね。こんばんは、こんばんは。ずっと応援してるからって、ありがとう。ためまぶし、ありがとう。リファのブラシは本当にいいね。ね、可愛いしな、いいよね。ファンレター出したら読んでくれますか。読む、ありがとう。はじめまして、はじめまして。今日はタワーのところちゃんと見れてるの。うんうん、まだ届いてないけど多分見れるはず。英会話行ってきます。英会話頑張って、頑張って、ファイティーン。あ、タワー投げてくれてる。ちょっと待ってね。あ、サクパからハート、ハートマッチリ、よいしょ、ありがとう。みんな投げてくれたんか、さっきのハートマッチリ。だからピロピロヘルスタンも、ノエルさんも、おじちゃんも、ありがとう。あ、猫も投げてくれてる。あ、黒豚さん、猫ニコバン、にゃんにゃんにゃん、猫ニコバン、にゃんにゃんにゃん。レアちゃんからは、こもちゃん、ありがとう。こんばんは、って、こんばんは。久しぶりに見たくてって書いてる。ありがとう。スヌピロタンもありがとう。撮ってくれるって言ってた。嬉しい、最高、めっちゃ嬉しい。ありがとう、マー君。また、また写真載せてね。あ、羊さんや、羊さん、ありがとうございます。嬉しいです、めっちゃ。タワーが、ありがとう。笑顔の輪を作る。ありがとう。めっちゃ嬉しいです。またね、オリックスのお話もしましょうね。タワーが立ったわ。今日もタワー立ててもらいました。ありがとうございます。嬉しい。こんばんは、こんばんは。お、ペンライトもありがとう、黒豚さん。ね、昔確かにイヤリング全然なかった。だからなんか可愛いのはさ、全部ピアスやったよね。確かに今はめっちゃイヤリング増えた。じゃれたこたこちっちゅうや。それ狙いでしょ。とっとい、ありがとう。年齢制限のせいで今月もタワー投げられへんの悔しい。赤ちゃん。開けてないから、しゃあない、しゃあない。自分のためにも使ってな。嬉しいよ。彼のグッズもまたゲットして。そう、みんな14周年のグッズゲットしてくれましたか。昨日も聞いたけどな、ゲットしてくれた。楽しみにしてるね。
14年前は10歳、そう9歳やね、彼23やから今。うん、よいしょ。しゅうさんハートありがとう、レインボースターありがとう、あすちゃん、サメマーブーさんからも、シャクパからもハートいっぱいありがとう。全部ポチりました、さすが、さすが、嬉しい、ありがとう、ありがとう、お疲れ様です、お疲れんたん、グッズポチポチして嬉しい、お忘れなくですよ、もうなくなっちゃいますよ。どんな小学生だったの？どんな、めっちゃ毎日ドッジボールしてて、でも授業中めっちゃ手上げる子でした。9歳、あとどうなる、クラシックバレエ習ってたです。あ、タオル買ったよ、今回は立てないね、そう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 、そうみたい、グッズギリギリ買えた人がいるから、売り切れ、すごい、売り切れんの、売り切れ、あゆみちゃんから、こまっちゃーん、あゆみちゃん今日もありがとう、ありがとう、よいしょ、14年前すでに今の仕事してたな、やばーい、ガレンは9歳です。みんな、みんなのコメント面白い、みんながママピュラさんこんばんはって言ってる、ママママ来たの分かるねんて、こんばんみ、うん、キュッチャイだね、キュッチャイ、キュッチャイです、嬉しい、黒豚さんありがとう、みんなな、カメ子をお願いしてくれてるの、知り合いの人に。でもさ、そういうの聞いてたらさ、リハさ、彼苦手やけど頑張れる、ほんまに。グッズまだ注文してない、あ、そうだね、グッズ、グッズどう、注文してない、グッズ彼はもう自分用に買おうと思ってます。自分用とバーバとかにもね、うん、あげようかなーって、いつも喜んでくれるから。あ、グッズカレンタン全部買ったで、最高、ありがとう、嬉しい、コメちゃん可愛い、コメちゃんありがとう、前髪クリップええなって、おしよ、あれええやろ、ええやろ、あれ、おしはしてないの、ランダム、グッズの負傷動画最近上げててくれて嬉しい。え、一個さ、めっちゃ上げたい動画があるんよ、撮影飲んで、でこれ絶対インスタに載せようって思っとったのに、その衣装のグッズが発売されへんから、ずっと出されへんねん、だからあのグッズ撮影のさ、生写真の撮影とかのオフショットの動画をさ、もう作って置いてあんねんけどな、そのグッズが出えへんからさ、使われへんのよ、そう。でも見たらさ、5月に撮影したのよね、もう何、お蔵入りやね、だって今回のその14周年のライブのやつの方が、あの後に撮影したのなんよ、おかしいやろ、お疲れ、うん、15分経ったわ。ってどこ行ったん、どこ行ったんやろ、ほんまに。だからまあそれもインスタにあげようと思ってるし、あとそれこそさ、今までの衣装とか飲んでも、このね、現役でいてる間に載せないと意味ないと思うので、またちょいちょい載せようかな、いいのがあったら。この後あれするね、あのナングラの、あの紙は書いたので載せるのと、
あとこの配信終わったらファンクラブの配信します。お願いします。ルームズの配信をするので来てください。あとあとあれもするで。何やったっけ、カジュアルパーティー。リカちゃんタワーくれてる。昨日もくれてなかった、ありがとうありがとう。かまちゃんタワータワーがあったタワーありがとう。かわいいかわいいクリスタルのかまちゃんタワーをりかちゃんからいただきました。パチパチパチみんなパチパチ、かわいい、嬉しい。今日もありがとう、今日も2ついただきました。皆さんありがとうございます。嬉しいな。こんばんはって、こんばんは、なんて書いたかお楽しみにです。じゃあちょっとランキング読みますね。さっき後であのファンクラブ限定配信するので、ファンクラブ入ってくださってる皆さんは引き続き来てください。第13位スヌピロタン、ありがとう。第12位目玉のおやじさん、ありがとう。第11位タンベマーボーさん、ありがとう。第10位黒豚さん、ありがとう。第9位ゆきんごこっち、ありがとう。第8位イサムさん、ありがとう。第7位あゆみちゃん、ありがとう。第6位おしりふりふりおじちゃん、ありがとう。第5位レイカちゃん、ありがとう。第4位ピロピロひろしたん、ありがとう。第3位リアちゃん、銅メダル、どうぞー、イエーイ。ランキング変わっちゃったやん、めちゃくちゃ変わったやん。ほんでちょっとじゃあ急いでもう一回読みます。第13位黒豚さん、ありがとう。第12位目玉のおやじさん、ありがとう。第11位ゆきんごこっつ、ありがとう。第10位イサムさん、ありがとう。第9位シュンさん、ありがとう。第8位アウグストゥスさん、ありがとう。第7位おしりふりふりおじちゃん、ありがとう。第6位ピロピロひろしたん、ありがとう。第5位リアちゃん、ありがとう。第4位おさぴよ、ありがとう。第3位あゆみちゃん、銅メダル、どうぞ。ありがとう。第2位リカちゃん、銀メダル、どうぞ。第1位は羊さん、金メダル、どうぞ。みんなにも参加賞ピロピロ。そしてね、レイカちゃんと羊さんはタワーをありがとうございました。めっちゃ嬉しいです。めっちゃ売ったれー。パチパチパチってきてる。 FFF さん、お題の回答をハッシュタグナングラをセットで投稿承知しました、後で載せます。ほいで皆さん、この後はファンクラブ限定配信に行くので、ファンクラブ入ってくださってる皆さんはお越しください。ぜひね、あ、気になるなと思ってくださった方はファンクラブ登録してください。びっくりした、めっちゃ心臓ドキッとした。帰んの、どうしよう、割と欲しかったんやけどな。あと聞いとくわ、これ増えることないですか。行けた？日にちは違う日。ああ。あ、そうなんや。9日にしたらいける。8日がないだけで。ああ。まあ、とりあえずね。うん。お、いっぱい、サクパもヨシさんも、アウグシュトシさんもありがとう。ハートいっぱいくれてる。ハート祭り。あ、よいしょ、ありがとうさん。ありがとう。またねーって、またねー。ほいじゃあ、ファンクラブの方の配信に行きたいと思います。まあ、8日分のグッズは割と売り切れてるねーって書いてる。見てくれてる。ありがとう。じゃあ、またねー。今日もありがとうございました。
あ、インスタリール投稿したので皆さんコメントといいねお願いします。ほんで後でもう一個あげようとも思ってます。今日は2つ投稿します。ほいじゃあファンクラブ行くねー。